は。真面目に釣りしてます。50から40、ちょっと浅くなってきた。50から40。興味ねえだろ。あの人絶対興味ないじゃん、私のこと。まだ浅井さんをつかめてないから。いや、私もだよ。釣りする前は何してたの？釣りする前？勉強。勉強。勉強もしてました。勉強しかしてこなかったの？でも夜の9時に寝て3時に起きて勉強しました。ガリ勉。やば、めっちゃガリ勉。それが今釣りになりました。慶応に入って釣りで生かされてることとかある？慶応に入って釣りで生かされてること、もう慶応、とりあえず慶応って言っときゃみんながおーって投げてるんです。学歴マウントね。大事大事。でも大事よね。あ、高卒？高卒だし、ちゃんと高校3年間行ったし、はい、でも大丈夫です、学歴とか関係ないで。払ってこないで、もう。黙ってくんない？マウント取ってるくせに関係ないんだよとか言ってんの。しかも私が言い返したら全部それ虫やから。そうだけんな。もうそろそろ来ますか？暗いし。はい。確かにだいぶ暗くなった。そうだから、エマちゃん、こう糸がさ、はい、今まで流れるスピードと違って、なんかあれちょっとスピードが弱まったなとか、はい、一瞬止まったなとかってなったら、はい、そこでもう合わせてみていいよ。はい。何すか今？今当たってる。いや、あの怪しいと思ったから合わせてみただけで何にもなかったです。で、基本的に落ちてくるものに反応する魚だから、はい、フォーリング中が本当は一番気にしてなきゃいけないんだけど。フォーリング中。なんで笑ってんだよ。イング途中でかぶってる。フォール中でいいと思います。出たな、こいらねえガキの日がよ。フォーリング中。二度とやめて、その指摘。ちょっと思わずやっぱ出ちゃうんですよね、こういうとこで頭の良さ。はい、また感じが悪いね。ほんと、どういう教育されてきたのかよくわかりませんけども。だから友達がイスシみたいな頭のおかしいやつしかいねえんじゃねえのか。あれはおかしいです。 あいつおかしいだろ。イスシは頭おかしいからな。いやでも私最近すごい思うのが、うん、なんで私の友達私と仲良くしてるんだろうって思って。お母さんにも言われるんですよ。お母さんに言われるの？なんであんた友達みんな仲いいんだろうね。仲良くしてくれんだろうって。いやでもなんかどっかでなんかニコニコ笑ってて悪い人のような感じはしないからじゃない。本当は悪いのに。そうそうそう、あった、やった、おお、すげえ、お、すごい、やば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 い、ギューッと上げてこうやって止めたらいいんだ。へぇ、これ勝ちだよね。きたー、やばい、初立ち。おー、初立ち。あれ5分いったんじゃないこれ。そんな、まだまだ。すご
そこが60ってことですよね。そこ75ある。ベテランは60から40。じゃあ20回巻いてあげてからなんか見るってことだ、はい、そこついて。なんか向こうからすごい見てる人がいますよ。やべ、バレる。中村さんが見てんだよ。なんか集中しろよ、自分の首に。今日もイケメンだなって、中村さんが。ちょっけ、いや、ほんとだよ。お前、早く釣れよっていうようなやつ。上から言うんじゃない。中村さんいけるって言われてますよ。マジっすか。はい、いや喜んでる。中村さん何メーターぐらいだったんですか。40メーターぐらい。
初代ね。頭じゃないからね。初代頭ね。違うから。危ないじゃん。タクさん、ヨシロさん、浅井さん、このまま釣れなかったら3人でエマちゃんの言うこと聞かなきゃいけないですよ。ああ、そういうことか。何にしよう。いや、ちょっと待ってください。1人でしょ。もう全員でやるんですか。そうだよ、1人でしょ。誰も釣れないから。これは話が違う。じゃあ釣れよ。ずっとバカ野郎だ。聞いてるバカガールだよ。聞いてるバカガール。どっち。たくさん当たった。さっきね、当たったけど。あ、バレちゃったやつ。バレちゃった。うん、今もなんか当たった。嘘。うん、でも乗らない。ちょっとちっちゃいんだろうな。ちょっと遅くなってきたね。50、40。アミュートかな、ヨシロ。イライラしてんのかな。男いねーって。あー、最低。なんだよ。いや、吉野大変そうだなーと。で、俺がイライラしてんのかなって言ったら、エマちゃんがいい男いねーって言うか。いねーよ、いい男。いねーよなー。出会いがないからな、その合コンする。エマちゃん合コンする。したい。3人でしたい。合コンしようよ。合コン。合コンしましょうよ。大丈夫、あんなバセのスナックみたいなの。逆に私が有利になるかも。あ、ちょっと聞いてください。何、はい、大丈夫、エマちゃん、あんなバセのスナックみたいなの連れてってって言ったの。したら逆に私が有利になるかも。悪い。絶対行かねー。やめた。やめます。絶対一緒に行かない。行きません。そのこと引き立て役にしやがってよ。そうだよ。楽しい子たちや。めっちゃ好きですよ。本当。し、私なんならしほみんさんのこと、うん、まず顔が好きであれだったんですけど。おい、浅井さんはどうなんだよ。違う違う。浅井さん今コンパの話になったでしょ。はい。でも私、あのお二人好きで、まずしほみんさんは顔が好みでって言い始めて、じゃあ浅井さんどうなんだよって言ったらケラケラ笑い始めた。そんなことない。そんなことない。お前まで顔いいでするのか。たくさんに騙されないでください。いや、ほんと後で見てもらったら分かる。いやいや、ブリブリカットしないから分かるんだよ。全部後で暴かれるからね。まず顔をね、はい、しほみんさんは顔が好きで、浅井さんはもう可愛い人ですねって思いましたみたいな言えるじゃないですか。でも私、浅井さん本当に去年のフィッシングショーで初めて会ったじゃないですか。はい。マジで予想以上に可愛くてびっくりしました。予想以上。余計な一言やな、それ。余計な一言。予想以上。なんで余計な一言言うの。みんなちゃんとそういうとこ引っかかる。なんでなんか普通に、あ、可愛い人なんだなみたいなでいいのにさ。いやいやいや、自分と比べたらどうですか。え、自分と比べたらどう。いや、全然先輩方の方が可愛いです。カメラに向かって。ほら、笑ったカメラに向かって。一応言っときますけど、私はブスで先輩方の方が可愛いです。笑いながら言っとんの。ちゃんと言え。言うやったらちゃんと言え。今回もちゃんと私の逆襲っていう形で呼ばれたからね。別に逮捕会やと思って来てないから。いや、今日私がゲストだぞ。なんかエマちゃんの会みたいになってません。そうよ、せっかく今日ね、浅井さんとなんか浅井さんフューチャーできるし、ね、俺嬉しくて来たのに、なんかエマちゃんがすごいさ、うんね、なんか可愛くて目立っちゃって。いや、そうね、浅井さんの影がさ、エマちゃん会みたいになっちゃってるもんね。本当に可愛くて目立ってるから、俺浅井さんも絶対持ち上げたかったの。全然持ち上がんないじゃん。一番悪いのたくさんだから。分かってるよ。
井さん好きだけどな。私も好きですよ。ずっと言うんだよ。なんか本当に二人ともバカみたいに動かしてるやつね。シコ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 ね。シコシコやってんのにな。全然立たないんだけど、うん、なんでなんで立たないの。なんで立たないよ。立ってねえ、立って初立ちが欲しい。プレッシャーすぎるじゃない。プレッシャーがプレッシャーか。緊張しちゃったかな。あ、なるほどね。ちょっと緊張してるかもしれない。え、なに、どこ。あ、来た。お、お、ナイス。よっしゃー、来たよー。ナイスー、浅井さん来たよ。来た来た来た。今日の主役は俺だー。俺なんだよー。いいよー、見ろよ。おい、むすんじゃねえよ。おい、口が悪いんだあいつ。むすー。あ、すんだー。ちっちゃい。ほら、顔折れる。顔折れる。ワイが主役やー。レオちゃん、こうやって全力でやるんやで。はい、浅井さん、はい、おめでとうございます。ありがとうございます。でもまだ私の方が勝ってます。投げていい、あいつ。あいつ投げていいか。やだ、もう嫌なやつになってる。嫌なやつだよ。ずっと嫌なやつじゃん。私今日仲良く投げると思ってたのに。ああいう性格悪いやつって言うねんな。私仲良くなれると思ってたのにっていう一言。絶対仲良くなる気なんて絶対ない。最後に嫌味にね。どうやって浅井さんと仲良くなろうと思ったの。え、どうやって。うん、いや、普通にみんなのこういう攻撃がなかったら普通に仲良くなれると思ってました。じゃあ一旦二人にします。一旦二人にしてくれる。一旦二人にします。じゃあ今回は静岡県のムワズでタチウオジギングです。やってきましたね。はい、今回はなんとですね、片原エマちゃんがゲストにやってきてくれました。初めまして。ありがとうございます。じゃあ一緒に、はい、アミちゃんのもっと釣りたいでお願いします。はい、それではいきます。アミちゃんのもっと釣りたい。やってくれた。これはいつもやってるんですか。やってくれた。おアミちゃんのもっとやりたい。でしょ。こうでしょ。しかもこうやりたいでしょ。やらない。エマちゃんもやらないもん。あれしない。背をいいものにしてる先輩だから。先輩ガタ一緒にしやんといてくれ。どっちかっていうと私綺麗めよ。あ、そうなんだ。正統派よ。あ、そうなんだ。え、あれ知らない。どっちかというと清純みたいな。あ、そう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 。あ、そうなんですか。超清純。バリバリ下ネタ系だと思ってた。全然言ったことない。言ったことない。エマちゃんは、はい、釣りガールで友達いるんですか。友達、あのアザーズってか分かりますか。あー、アザーズマレキューガールの、うん、一緒に仕事してる、はい。そう、よく一緒に仕事でもなるんですけど。休みの日もあったりする。あ、そうなんです。あの住んでる地域違うんですよ。あ、そっか、名古屋やもんね。そう、だからどんな話するの。え、釣り業界の噂話。いや、悪いな。誰々ってみたいな。でも誰が思ったらチェンジ。チェンジで。なんで。
チェンジ。まだまだこれから。チェンジでお願いします。チェンジしないで。持たない。もう場が持たない。登録してない人いるでしょ、うん、チャンネル登録を早くしなさい、うん。